です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。小野さん、はい、お金貸してください。あの CM のイメージ強烈ですよね。そうですよね。うん、そうですね。なんかあの CM をきっかけに外でどこのお店で働いてるんですかとか。本当にあのお店で働いてるように思われちゃってるってことなんですか。はい、そうですね。そうですね。はい、制服も着て、はい、あのちょっと歌っていただいてもいいんですか。初めてのアコム。なんかすごいですね。拍手されるのもどうかと思うんですけど。そうですね。なんか、はい、でも、はい、本当にあのほんわかしたイメージで一瞬こうグラビアなんか見るとドキッとして、そのギャップがいいですよね。 ありがとうございます。うん、あの全然小野さんからグラビアの表情の顔が想像つかないんですけど、例えばどんなポーズしたりしちゃうんですか。グラビアでもこんな感じですね。私このままです。あれですよね、シーツにくるまれてニコって感じですよね。うん、ですよね。シーツにくるまれたり、はい、なんかこう枕ギュッてやったりでニコっていう感じなんですよ。中野、万が一だけど、はい、グラビア撮りませんかって言われたら、中野企画はこんなのってのどう。私がこんなグラビアだったら私撮ってみたいってのある。グラビアか、なんだろう、パーツ限定、へそとか、うん、なんかそういうのドアップでへそ、いや、そういうのじゃなくて、なんか遠目で、遠目でへそ。ここでまゆみちゃんの給料のものをご覧ください。こんばんは、小野まゆみです。今日は私のキューティーのものをご紹介したいと思います。まずは部屋着から。いつも部屋にいるときは、短パンにキャミとかそういう薄着ですね。じゃじゃん、後ろに見えます食器棚でございます。なんとですね、3000円で買ったんですけど、ボロボロなんですけど捨てられません。もうこの取っ手がどっかになくなったりして、って開けなきゃいけなくて大変だったりします。ということで、小野真由美でした。チューすいません。かわいい雰囲気からして、はい、絶対彼氏いるでしょ。え、なんでですか。だってなんか落ち着いてポワンとした感じが、うちに帰ったら彼氏待ってそうな感じしますもんね。そうなんですか。で、中野そばはない、うん、なんかこうガツガツしてないです。怖いこと言うね。ガツガツした匂いがないよな。ガツガツないない。フジテレビのアナウンス部にあるあのガツガツとした匂いがないです。